シマサコンの一生。1540年にヤマトヘグリ郡の黒人の家系に生まれる。青年期までの経歴は不明点が多い。シマサコンという名前は通称であり、本名は島木陽樹である。また姓の島は島と書くこともある。はじめは河内の戦国大名、畠山高政に仕え、23歳で畠山高政対三好長慶との戦いに参加する。行幸寺の戦い、畠山氏は敗北、サコンも敗走する。畠山氏が没落するとヤマトの戦国大名、筒井順将に仕え、筒井城の戦いなどに参加しながら、順将、順慶、定次と三代にわたり筒井氏を支えるが、定次と意見が合わなかったため筒井氏を去る。その後に仕えた先は、蒲生氏里、または関一政、または、豊臣秀長、没後は豊臣秀康と複数の説がある。47歳になると石田三成から勧誘があり、仕えることとなる。左近は三成から2万石、三成の治療の半分、という破格の待遇で勧誘された。この時の左近は三成に過ぎたるものが2つあり、島の左近と沢山の城、と、歌われるほどの逸材であった。以降左近は三成の重臣として佐竹氏との交渉などで活躍する。だが三成は台頭してきた徳川家康と対立するようになり、左近61歳の時に日本を二分した戦いが始まる。関ヶ原の戦い、三成中心とした西軍と家康中心とした東軍の戦い。左近は前哨戦で勝利する。グイセ川の戦い、家康が美濃に到着し西軍は動揺。指揮回復のために左近が中村一茂などを奇襲し敗走させた。中央、関ヶ原でも前線するが、最終的に戦死してしまう。享年61歳、最後は、菅政俊の鉄砲隊に銃撃された。小早川秀明の裏切りで総崩れとなった西軍を立て直すために、黒田長政、田中義政へ突撃するが銃撃された。戸川道康に討ち取られたと複数の説がある。だが首は見つかっていないため戦いの後も生き延びた説が、京都など各地に複数ある。左近は東軍の武将に、誠に身の毛も立ちて汗の出るなり、と恐れさせたとされる。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらコメント、高評価、チャンネル登録をお願いします。それではまた次回。